お元気ですか、ボクシミです。今回は BBM 北海道日本ハムファイターズベースボールカード2024の開封動画の2回目でございます。前回はですね、直筆サインカードが出なかったのでね、今回はリベンジ企画としてね、直筆サインカードをね、狙っていきたいと思います。で、2回目なのでノーマルカードの説明は省きます。リアカード、キラカードで、限定のね、ナンバーカードや直筆サインカードのみ紹介しますので、よろしくお願いします。では、前編の9パック開封していきたいと思います。それでは前編の9パック開けていきたいと思います。まずは前編の1パック目でございます。田中正義投手のこれカードでございます。でレイエス選手のこれカードでございます。でフチビトライ捕手のこれはキラでございます。松本剛外野手のカードでございます。2袋目でございます。伊藤大海投手のカードでございます。伊藤大海投手のね、これは別のカードでございます。矢沢浩太投手兼外野手のキラでございます。松本剛外野手のこれカードでございます。3袋目でございます。ロドリゲス投手のこれはキラでございます。4袋目でございます。玉井大将投手の、キラーでございます。万波中正外野手のカードでございます。5袋目でございます。ニューカーマーですね、これスティーブンソン、外野手のこれカードでございます。清宮幸太郎内野手のこれカードでございます。でレイエス選手のこれキラでございます。与村祐希外野手のカードでございます。
はい、6袋目でございます。万波中正外野手のカードでございます。山崎幸也投手のこれキラでございます。7袋目でございます。で、野村勇希内野手のこちらですね、カードでございますが、こちらが150枚限定のね、カードでございます。こちらでございます。ちょっとね、斜めにしているわけは、私の顔をね、映ってしまいますのでね、その辺ご了承ください。田中正義投手の、キラでございます。清宮幸太郎内野手のカードでございます。8袋目でございます。上川端大吾内野手のこれキラでございます。細野晴希投手のカードでございます。で、前編最後の9パック目でございます。宮崎和樹外野手のカードでございます。で、最後は万波中正外野手のカードでございます。はい、以上で BBM 北海道日本ハムファイターズベースボールカード2024の開封動画2回目の前編を終わりたいと思います。9パックでございます。後日後編の9パックも開封していきますので、よかったら見に来てください。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。